こんにちは。今日の講義は書籍目から鱗のニキビ道です。皆さん、ニキビに悩んだことはありますか？確かにこれは多くの人が直面する問題であり、それが一種の苦痛となることもあります。特に最近では思春期を過ぎた人々も大人ニキビに悩まされるケースが増えています。この目から鱗のニキビ道は、そんなニキビに悩む方々に光を与える一冊です。著者はメイクアップアーティストとして長年活躍してきた方です。自身もニキビに苦しんだ経験があり、その解決法を模索し見つけ出したのがこの本の内容です。まずこの本ではなぜ大人ニキビが増えたのか、その原因に迫ります。間違ったケアがもたらす悪化、そして正しい肌の知識が不足していることが、ニキビの悩みを深刻化させる要因であることが解説されています。化粧品でニキビを治すことはできないというのは意外かもしれませんが、本書ではその理由や真実が詳細に説明されています。さらにニキビケアだけでなく、メイク方法についても紹介されており、肌への負担を最小限に抑えたメイク術も学ぶことができます。本書は読者が自分の肌に合ったケア方法を見つける手助けをするだけでなく、肌の正しい知識を身につけることで情報の混乱に立ち向かう力も与えてくれます。また肌の改善は一朝一夕には起こりませんが、日々の積み重ねが大切であり、本書はそのステップを示しています。各章では詳細な内容が提供されています。例えば第1章ではどんな肌を目指すのかを考えることから始まり、ニキビがどのような状態から生じるのか、その原因について明らかにされています。ニキビには様々な種類があり、そのケア方法も一様ではないことが強調されています。第2章では化粧品がニキビを治すのかについての疑問に迫ります。一般的には化粧品がニキビケアに効果的であると考えられがちですが、実際にはその効果は限定的であり、正しいスキンケアが重要であることが指摘されています。また化粧品の成分表示や肌の浸透力についても言及され、読者の目を開かせる内容となっています。第3章ではニキビケアを続けるためには心から納得することが重要であると述べられています。著者独自のスキンケア法やメイクとの両立についてのアドバイスが提供され、読者が自分に合ったケア方法を見つける手助けとなるでしょう。第4章では皮膚の構造や機能について詳しく解説されています。肌トラブルの原因や対策を理解するためには皮膚の仕組みを知ることが不可欠です。そのためこの章は読者にとって非常に有益な情報源となることでしょう。第5章では角栓や角質飛行について詳細に説明されています。ニキビの原因となる角栓の除去は誘発しないことが強調され、正しい角質ケアの重要性が示されています。また肌の健康を保つためのケア方法も提供されています。第6章では思春期ニキビと大人ニキビの違いについて解説されています。ニキビがどのようにして発生し、どのようにケアすればよいのかについて理解することは、ニキビ対策の重要な第一歩です。第7章では角質を育てるスキンケア方法について詳細に説明されています。日常的なケアと特別なケアの違いや、スキンケアのポイントや注意点が示されています。第8章では肌に負担の少ないメイクとクレンジング方法について詳しく解説されています。メイクやクレンジングがニキビを悪化させる可能性もありますが、適切な方法を選ぶことでそのリスクを最小限に抑えることができます。最後の第9章では肌の改善状況を確認する方法について説明されています。また著者のプロフィールや後書きも含まれており、本書に対する深い思いや読者へのメッセージが綴られています。以上が目から鱗のニキビ道という書籍の内容の概要です。この講義が皆さんのニキビ対策に役立ち、より良い肌を手に入れる一助となれば幸いです。そして最後に、読書で美容と健康の勉強も大事ですが、美容と健康には人のニーズや目標に合わせた専門的なサポートの提供、効率的かつ効果的な結果を得るためのプログラム、単に読書だけでは得られない個別の指導やモチベーション向上も必要です。そこでおすすめしたいのがライザップ結果にコミットプライベートジムとライザップウーマンです。ライザップ結果にコミットプライベートジムは専属トレーナーによるマンツーマントレーニングや食生活、メンタルのマネージメントを通じて
個々の目標に合わせたサポートを提供しています。トレーナーが作る専用プログラムにより、無理な食事制限なしで健康的に痩せることが可能です。また30日間無条件全額返金保証がついており、安心してプログラムを始めることができます。プライベートな空間で行われるトレーニングは、これまでジム通いが続かなかった人にもおすすめです。一方、ライザップウーマンは女性専用のプログラムで、洗練されたプロポーションに導くことを目指しています。ウェイトトレーニングだけでなく、ファンクショナルトレーニングやストレッチなども含めたトレーニングメニューを提供し、さまざまな目的や状態に合わせたサポートを行います。また低糖質だけでなく、女性に必要な栄養を考慮した食事管理や美容マシンによる脂肪燃焼など、総合的なアプローチで美容と健康をサポートします。これらのサービスはダイエットだけでなく、健康管理にも特化した需要に応えるものです。個別のニーズや目標に合わせたトレーニングプログラムや食事管理、美容ケアを提供し、効果的な結果を実現します。気になった方は概要欄のリンク先から詳しい情報をご覧ください。以上で講義を終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。